先生堂々と先生空気を。堂々と空気を読め。はいはい。空気なんだろうね。これでも投票した方がいいんだろうな、きっとな。あ、勝ったの一人いるな。ちゃんと勝ったのいるな。本当だね。あと二人帽子飛んでってるから負けてんだよな。ギリギリで空気読め。ギリギリ。おこんなことできんのかよ。そんなん知らねえ。乙女いる乙女いる。腕振ってる乙女いる乙女がいる。ギリギリだよ、ギリギリ。踊ってる踊ってる。これ変わんけーみたいな。それをすることが空気を読むことなのかって感じだな。いや、ギリギリで空気読んだ。むずいな。難しいな、これは。うん。ああ、難しい。これ俺空気読んでたの、ギリギリ空気読めたと思うんだな。かなりギリギリだった。俺もかなりギリギリで空気読んだ。あれ、ぶつかってるやつおるな。ぶつかってるやつおるな。ギリギリじゃないな、あいつは。あいつはギリギリじゃない。あ、ギリギリで空気読んでんな、俺。ギリギリじゃないな、当たっちゃったからな。なるほど。勝ったな、これ。いや、俺勝ったと思う、これ。やばい。おや。やばい。あ、負けた！うわぁ！うい、あれ？いや、でもまあ、まあ、この3人で誰が一番空気読めるかって言ったら、翔太郎なのは、間違いない。わかる。わかる。間違いねえと思うわ。